うわ、鹿だ。しおるやつもったよね。それやって棒にこう、米よ。おお、地上のお米さん。はあ。熊本といえば七条。あ、温まりますね。お、これなんですか。ここはです。自分はいつも 0.5 ですね。はい。いちごになってやっぱ残りますもんね。どう。あれだったんですけど。あ、そうなんですか。変わってしまい。あら。あ、これ、いや、これいつも壁のかぶってですよね。熱っ。来ました。わあ。うん。うまい。最高ですよ。うん。温まりますね。です。鍋はやっぱもうこの形に。えらいグツグツいいよ。音がいいですね。音が。端っこに置いとこう。どうかな。もうちょっとかな。繰り返しにすればいいですね。あ、ですね。やば。あとちょいですね。あとちょいか。手前の方がなんかちょっとあれですね。
内側とかやっぱ梅雨のすぐですか？いや今日はそがんなかったですね。やっぱストーブつけとくとうん、乾きますかね。今日はそがんなかったです。わ、いいんじゃない？お、バッチリじゃないですか。いい色。ちょっと一口できました。うわ、やば。自分猫舌なんですよ。マジですか？そうなんですよ。待って、どっちかっていうと僕も猫舌の方なんです。ああ、やけどするんですよ、すぐ。ああ、まあ、そんな激しくはやけどせんですね。ああ、激しくね。あららら。あ。